はいどうもコマミリです。まあステラ3月に発売ですね。予定通り発売されたら、まあ今月はステラの動画が乱立するだろうなと思うんですけど、まあそんなね YouTuber たちのネタをねあらかじめ潰してやろうかなと思ってね性格悪いなまあねこのステラに関してはなんて言えばいいんだろう、みんないいって言います。すごい単純な話、みんないいぞいいぞって言います。しかもなんか抽象的なぼやっとした話で、まあね使わずにいいっていうやつもおれば、ねいた子の方から使わずにねいいっていう言葉も上がってきたりとかするしね、使った人間でもちょっと数時間キャストとかして、まあぶっちゃけ魚釣る性能って言ったら18と変わらんからさ、それよりもなんかそのキャストのフィーリングが一番変わるから、このステラってだからぶっちゃけ魚を釣らずしてレビューはできるのよね今回。だってハイポイドギアとかこの辺りの機構ってさ、もう新品触ってもしゃあないわけよ。これも変な話だよね。ギアに関わる負荷のシミュレーションの結果言うてさ、今までこの刃面を少なくして、摩擦を少なくすることによって接地面を少なくすることによって摩擦を減らして巻き心地を良くしたんやけどね、刃面を広くして摩擦を増やして、巻き心地はしんどるはずなのに、まあでもハイポイドギアっていう機構を変えたからね、まあ不思議なんだね本当に。それでもみんな巻き心地は圧倒的だって言うからね、不思議なもんだよね。いやはや、でまあインフィニティループなんかもこれもそうなんですよ結局。みんながいいよいいよっていう理由はここにあってさ、じゃあ今こうやってね釣りをやってる人の中で00ステラと01ステラ、もうこれでもかっていうくらい使い込んだ人って一体何人いると思います？釣り歴30年だとしてもね、22年前に発売されたステラですよね。釣り歴30年40年だとしてもステラって触ってないかもしれないじゃないですかね。買ったかもしれんけど使い倒してないかもしれないじゃないですか。だからね、大体もう9割以上の人間はこの機構を触るのが、初めてなんですよ。自分が未知体験したことない感覚っていうのを味わうわけですよこの22のステラで。それプラスステラだからいいに決まっとるっていうバイアスがかかるじゃないですか、頭の中のねバイアスがかかるんですよ。だからみんないいって言います絶対に。まあ別に悪いもんではないからねこれに関しては。けどみんななんかね鳥さんのようにいいよいいよってね、いいってみんなショッカーみたいになるからね絶対みんないいステラいいってなるからねいや本当に、まあぶっちゃけなんだろうな、投げ竿なんかをメインでやってる人からしたら、このスーパースローシュレートみたいなやつって結構当たり前の機構ですから、なのでそうだな。でもあれはほら物理的にでかい抵抗があって、竿の振るさ抵抗とかがあって、その糸の放出感覚っていうのがなかなか味わいにくいっていうのもあるから何とも言えんけど、投げ竿を触ってる人間からしたらまあいつも通りのキャストはできるかなっていう感じになるとは思う。でもこんなんばっかやと思う。でインフィニティドライブなんて別にあれだし、これが問題ですよ、アンチツイストフィン。もうこいつも素晴らしい糸の問題が減りましたみたいな感じでなんかギャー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 言うだろうけど、こいつも正直こいつはねなんかよくはないからね。だってライントラブルの抑制だすったもんだって言っとるけど、なんて言うんだろう、このね糸よれでクリーンってなった糸がここをね通ることによって、このクリーンとしたままスプールに収められるんじゃなくて、しっかりとまっすぐスプールに収められますよみたいなことじゃないですかね。それって結局このねフィンをつけてこのラインローラー側の入り口を狭くしたことによってね、
なんて言えばいいんだろう、トンネルの中をさね、そのトンネルよりも大きいものって通れんわけやねんかね、そういうことなんですよ結局ね。それだけでしかないんですよね。糸よれ自体は残念ながらその糸よれ自体は、解消しないんですよ。糸ってグリーンにあったままなんですよ。スプールの中にあってね、スプールの中にあった糸がね、スプールの外に出てしまったらまたグリーンってなるわけですよ、うん、それで立派になんかライントラブルが発生するわけさ、うん、よくない、それは本当によくない、うん、だからラインローラーがシマノはダメなんで、本当に回らないラインローラーなんで、いやー、だからここもなんかね見てくれ、うえー、どんな適当な適当にキャストしても大丈夫ですとか言って言っとくけど、いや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 、むしろね、糸、釣り糸ってぐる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 巻いたらね、よれることによって強度ってめっちゃ落ちるんですよ。うん、これ意外と知らん人多いんよね。うん、ほら例えばエアノットね、空中で結び目できるやつあるじゃないですかね、あれすることによって P ラインとかだったらぶっちゃけ半分ぐらいまで落ちるんですよ、パワーがね。4ポンドのラインでエアノットができたら2ポンド以下になるわけですよ、うん、それって結構あってさね、普通にね新品未開封のやつをギュギュって引っ張っても大丈夫なんだけど、なんか50回ぐらいぐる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 って巻いてグッて引っ張るとパチッと切れるみたいなさ、こともあるのさ糸ってね。それくらいヨレとかに弱いわけよ。うん、そのヨレを根本的に解決してないから、このアンチツイストフィンって見てくれだけ、うん、スプールの収まりを良くするだけ、うん、まあ確かに収まりさえ良くしとけばキャストした時のライン放出がある程度良くなるから、うん、いいっちゃいいんだけど、まあ効果はゼロではないけど不十分だなっていうのはこのステラね、最高級リールでこの程度ですよ。なんだかなって思う。まあ、このデュラクロスに関してもカーボンの素材変えただけだから、うん、まあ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 、これ多分前々から温めとったネタなんだろうなっていうのはあると思う、ステラ用に、ね、うん、結構そのリールのカスタムで、ドラグのねその素材を変えて、今ってほらもうそのカーボン繊維もいっぱいあるからさ、うん、そういうのもあって、いろんなその繊維の組み合わせがあるわけよ。 A という繊維と B の繊維を組み合わせたらこんな滑りになりますよとかさ、ね、AA だったり AB だったり AC だったり BC だったりとかってさ、ね、そういう組み合わせがもうカーボンの数だけあるわけよ、ブワーっと、ね、まあ、それをねいろいろ実験して、まあ、今のね現行のステラに入ってる18のステラに入ってるやつよりもいいのが見つかった。多分これに関してはステラのソルトウォーターとかの実験の過程でで手に入った偶然見つけた感じのやつじゃないかな。やっぱりその大型リールと小型リールではドラグのその素材も変わるだろうから、うん、ちょっとソルトウォーターには使えんけど、小型リールには使えるよなっていうなんか組み合わせを見つけたんじゃないかなっていうのがあると思います。まあその程度なんですよぶっちゃけ、うん、これが最高級リールかと思いながら、なんか悲しいなと思いながら、まあでも悪いもんではないですから、うん、けどみんなね、これからショッカーがいっぱい現れますから。セバルショッカー。もう地獄のレビュー軍団ですよ、本当に。でね、中にはね、みんながね、ステラいいって言うから、サムネとかタイトルで、いや、ステラのここがダメだっていうね、釣りのサムネのタイトル、うん、を言うやつ。え、この動画違いますよ。何を言ってるんですかっていう感じになると思いますけどね。いやーでも本当にそんな感じのね、これからショッカーがいっぱい現れるからね、みんなそのショッカーに屈しないように、仮面ライダーのみんなはショッカーに屈しないようにね、うん、気をつけてください。本当に見てくれだけ良くなったからね、まあ、フィンはダセーけど、うん、それだったらまだイグジストとかの方がいいわ。はい、そんな感じで、まあこれからそういう系の動画がね、出るだろうと、うん、てか出ますから、はい、
それに騙されずしっかりとなんかね、見極める能力っていうのを養うためにね、いろいろ見るのも逆によくいいのかなとは思いますね。うん、はい、そんな感じで以上、こまみれでした。